え、絶対ゲレンデ。ゲレンデってどんな車？え、ゲレンデやと思う？ゲレンデって1800万ぐらい？あー、でも安いやつやったら。え、G クラスがゲレンデってこと？イクマ、え、ゲレンデめっちゃ高い。3500万。全然ちゃうやん、値段。え？あ、1250万のやつもあるで、ゲレンデ、新車。中古車やったら買えるんちゃう、すぐに。え、G クラスってゲレンデって言うんや、なんで？なんで G クラスがゲレンデって言うんやろ。CLS 乗ってます？ CLS？ ベンツ CLS。CLS。あ、CLS かっこいい。CLS かっこいいっすね。え、めっちゃかっこいいやん。行くまでゲレンデ TV。走るのマンションって言われてます。あ、走るマンション？ゲレンデバーゲンの略。へぇー。好きな車ないっすね。まあ、C って言うならベンツが知ってるぐらい。逆にベンツぐらいしか知らないからっていう意味です。メルセデス・ベンツ。いや、マイバッハちゃうんだから、マイバッハと迷ったんやけど、マイバッハやめたんすよ。一応試乗は行きました、マイバッハも。試乗は行った。試乗は行ったけど、なんか中古のくせになんか新車よりも高いって言われてやめました。3000万もいらんじゅん。これやろ、メルセデス、マイバッハ。メルセデス・マイバッハ S クラス。マイバッハ後ろに乗る車。だって俺前なんか YouTube で見たけど、何あれ。ちょっと待ってね。最強 TV やんけ。これホイールってさ、これホイールなんか出さない？な、ダサいとか言ったらなんか怒られそうやけど、なんか前やっぱ高級車ってこんなもんなん。なんかホイールもっとなんかこうかっこよくしてほしいよね。うーわ、マイバッ。S600 とマイハバイバッハは、あ、ホイールダサい。運転手で雇ってください。ピッカピカやな。うわ、イケメンが乗っとるで。おい、一丁前に運転しとるわ。ホイールダサいな。唐突のナンバークレープレートにカー TV で笑った。さあ内装、ホイール1本50万。なんかディスプレイダサいな。これでマクド行きたい。うんこ漏らしたら目立つやろ、その当たり前やん。秒やわ。うーわ、後ろやべ。うーわ。
後ろ広そうやな相当。いや右ハンドルでこうた、もうこうたね。あ、前バッハちゃうけど、右ハンドルで。なんでこれにしなかったんですか。いや3000万の車は別にいらんわ。3000万クラスまではそんな車に買う使うメリットがないと思って、メリットというかさすがに3000は高すぎたし、しかも新車よりも高いっていうので、あ、それはいいわってなりました。オーディオがいいんやろな、これ音がすごく綺麗に聞こえるんやろ。何買ったかは、ベンツですね。ベンツを買いましたね。2日前。かっけえなあ。かっこいいけど3000万払って買いたいとまではいかんなあ。これは2000やったら買う。2000やったら即買いやな。3000はちょっとハードル高い。もう1000は。2000まで値切らしてくれるんやったらもう即買いですね。で、2日前そのね、ベンツで、頑張って値切っとったんよ。これなんぼまで値切れるみたいな言ってて。で、キャッシュやで言うて、現金やで言うたら、いや、できたら100万でもいいんでローン組んでください言われたわ。俺はなんかそう、あんまようわからんかったけど、キャッシュやったらなんか、ね、なんか手数料とか手間とかかからんから、しかも確実にすぐ入るし、審査も時間かからんしってなって、値引きも交渉しやすいんかな思ったけど。できたらローン組んでほしいですって言われたね。まさか。なんでなんて言ったら、なんかやっぱり社内の事情でコンペがあるのと金利が取れると。金利分ちょっとやっぱプラスになるんでって言ってた。ああ、そう、言ってました、マイバッハ。なんか中古じゃないとやっぱもう、乗れないみたいですね、すぐには。ベンツの前、今はトヨタのライズっていう車です。トヨタのライズ。かっけー。それにしてもかっこいいな。